は世界一。梅干しのせたら日の丸だ。日本のおいしいご飯、世界のみんなの食卓へ。パスタやピザのランチより、牛丼豚丼、ヘイお待ち。ハンバーガーやホットドッグより、おむすびちらしにかっぱ巻き。進めお米、世界中の食卓へ。進め日本の米、お米大行進。ラーメン、タンメン、チャーシュー麺、焼きそば、ワンタンうまいけど、チャーハン、中華丼はみんなご飯。ラーメン、ライスで引き分けだ。ビールにワインにウイスキー、世界のお酒もいいけれど、日本のおいしいお酒、お米で作った日本酒だ。進めお米、世界中の食卓へ。進め日本の米、お米大行進。日本のお米は300種、世界の料理は無限大。白黒赤黄みんなのご飯、どんなんしゃべニコニコだ。和食、洋食、中華料理、どんな料理もお任せよ。